日本に来て覚えた日本語ってありますか？尊い尊い？尊い。尊いって覚えたんですか？はい。今ノリに乗ってるガールグループエスパ、メンバーのニンニンさんが化粧品のブランドアンバサダーに就任し、イベントに登場しました。こんにちは。エスパのニンニンです。よろしくお願いします。普段メイクでこだわっていることを教えてくれました。 뭔가 팬분들 항상 제가 고양이상이라고 하는 것 같은데 그래서 저도 셀프 메이크업이나 제가 선호하는 뭔가 메이크업은 약간 고양이 눈, 약간 눈매 살리는 거 되게 좋아해서 よろしくお願いします。そんなニンニンさんに目覚ましインタビュー。ニンニンさんが最近急上昇でハマっているものってありますか？ 요즘은 체력도 키우기 위해서 또 근육 좀 만들고 있는데 운동 되게 빠지고 있어요. 一日元気に過ごすためのおすすめのニンニンさんの朝ごはんってありますか？ 시자 샐러드 또 코히 아이스 코히 ちなみに日本のご飯で好きなご飯とかあったりするんですか？ 닭상 아리마스 例えば、 스키야키 오코노미야키 うん、 타코야키 야끼니쿠 문자야키 もんじゃ焼き、結構いろいろ食べられてるんですね。はい。今回は日本に来て何か食べましたか？ 야끼니쿠 食べました。또 문자야키 食べました。あとで스키야키 食べます。お肉が好きなんですね。はい、美味しいです。そして朝見ている視聴者の方がパッと目が覚めるような目力をぜひこちらのカメラに向かってお願いできますか？いや、もうみんなパッと目が覚めて起きられますね、これで。日本に来て覚えた日本語ってありますか？尊い尊い？尊い。尊いって覚えたんですか？はい。ファンにとって尊い猫目のニンニンさん、最後は目覚ましの無茶ぶりにドキッとするような表情もカメラに向かってお願いします。かわいい。Oh my god。ニンニンさん、メイベリンニューヨークの北アジア、東南アジアブランドアンバサダー就任おめでとうございます。ありがとうございます。アンバサダー就任のお気持ち聞かせてください。솔직히 저는 어렸을 때부터 메이블링을 자주 쓰기도 했고 뭔가 항상 저희가 메이크업을 되게 중요하잖아요. 뭐 일할 때도 그렇고 스케줄 할 때. 그래서 뭔가 앰버서더를 되고 나서 뭔가 제가 좋아하는 제품들 자주 쓸 수 있고 뭔가 사용할 수 있어서 정말 기분 좋은 것 같아요. 또 되게 감사하게도 저를 선택해 주셔서 감사합니다. 昔から私はメイベリンをよく使ってるんですけれども、それはメイクアップというのは、メイクというのは私にとって本当に大事なんです。仕事をするときにいつもメイクをするからです。なのでこのアンバサダーになって、私が好きな製品をいっぱい使えて本当に嬉しいです。ありがたいことに今回、アンバサダーとして就任することができて嬉しく思います。では具体的にスカイハイのお気に入りポイントを教えてください。 속눈썹 뿌리부터 속눈썹을 위로 올려주고 그리고 아무리 움직여도 계속 그대로 유지하는 그게 포인트인 것 같아요. 뭔가 긴 시간 동안 셀프 메이크업을 하던 아니면 뭐 스케줄 할 때 이렇게 입혀도 하루 종일 그냥 그대로인 게 제일 포인트인 것 같아요. 根元からまつげを上向きに上げてくれて、どんなに動いてもキープしてくれるところだと思います。長時間使っても、セルフメイクをする時も仕事をする時も一日中キープしてくれるので、それがいいなと思います。今日は素敵ですね。ツートンカラーでかっこよく決めていただいております。アイメイクもクールでとっても素敵なんですが、ファッションとメイクのポイント教えていただきましょう。 일단 조금 시크하게 룩을 준비를 했고요. 그리고 사실 항상 메이블린 뉴욕에
스카이하이 마스카라 제가 개인적으로도 모델 되기 전에도 되게 좋아하는 제품이기도 하고 아이돌 블랙을 사용하고 있는데 이제 요즘은 또 빠져있는 컬러가 있어요. 바로 모브 브라운이라는 제품인데요. 하루 종일 이렇게 마스카라를 해도 절대 떨어지진 않고 그래서 항상 들고 다니는 것 같고 오늘도 제가 했습니다. 今日は、シックなルックでコーディネートしてみました。実はいつもメイベリニューヨークのスカイハイマスカラアイドルブラックを使ってるんですけれども、最近ハマっている新しいカラーもあります。それがモーブブラウンという新色です。1日マスカラをつけていても落ちないんです。なのでいつも持ち歩いています。今日も使ってみました。さあこれから夏がスタートいたします。ニンニンさんがこの夏チャレンジしたいメイク教えてください。 또 항상 연하고 조금 귀여운 메이크업을 많이 했는데 이번 여름 특히 저희가 다음 발매된 곡은 조금 뭔가 세게 해도 되지 않을까. 이번 여름 조금 제가 속눈썹 풍성하게 그리고 살짝 섹시하게 도전해보고 싶습니다. 普段はちょっと淡い色でキュートなメイクをすることが多いんですけれども、今年の夏は次に発売される、曲もそうなんですが、もう少しちょっと強い感じ、パワフルな感じで仕上げてもいいかなというふうに思います。ですので、特にまつげをしっかり作りたいなと思いまして、あと少しセクシーな感じも出したいなと思います。エスパのメンバーにメイクをしてもらうとするならば誰にしてもらいたいですか？ 진짜 TMI지만 제가 얼마 전에 지젤 언니랑 같이 있었는데 제가 지젤 언니한테 메이크업을 해줬어요. これは TMI なんですけれども、実は最近、私はジゼルさんとジゼルお姉さんと一緒にいたんですけれども、私がジゼルお姉さんにメイクをしてあげました。 그래서 만약에 받고 싶으면 한 명 골라야 되면 저는 지젤 언니한테 받고 싶어요. でメンバーの中で一人選ぶとしたらジゼルさんからやってもらいたいです。自分もジゼルさんのお姉さんにメイクをしてあげたので、また今度は代わりに自分もやってもらいたいということで、やっぱりメンバー同士メイクやり合ったりされるんですね。 왜냐면 뭔가 좋아하는 스타일 너무 달라서 평소에 잘 안 하지만 제가 그때 심심해서 그냥 해줬는데 제가 해줬으니까 이제 저도 받아야죠. 普段はですね、メンバーそれぞれ好きなスタイルが違うので、あまりそういう普段やってあげたり、やり合ったりすることはないんですけれども、その時はちょっと時間があって私がジゼルさんにやってあげたんですけれども、その時に1回やってあげたので今度はメイクをしてもらいたいです。楽しみです。さあ最後にニンニンさんが今後日本で達成したいこと、日本でやりたいこと教えてください。 일단 개인적으로 일본어 공부 좀 더 잘하고 싶고 뭔가 우리 일본 팬분들이랑 좀 더 소통하고 싶고요. 그리고 또 저희 얼마 전에 이틀 전인가 저희가 일본에서 팬미팅을 했는데 거기서도 저희의 올해의 투어 계획 일본에서 또 투어를 도는데 그때도 일본 팬분들 많이 와주셨으면 좋겠고 그리고 많이 앞으로도 많이 뵐 수 있으면 좋겠어요. 個人的にはですね、日本語の勉強をもっとやりたいなというふうに思います。日本のファンともっとコミュニケーションを取りたいと思います。2日ぐらい前に日本でファンミーティングを開催したんですけれども、今年日本のツアーを予定しています。その時にたくさんの日本のファンの皆さんにお会いしたいなと思いますし、これからもっと頻繁にファンの皆さんにお会いしたいと思います。これからいろんな日本語を覚えていってほしいなと思いますし、なんかちょこっと日本語で声をかけていただくとファンの皆さんも喜ぶかと思いますので、いろいろね勉強していただきましょう。はい、活躍楽しみにしております。最後まで動画をご覧いただいた皆様、本当にありがとうございます。この動画へのいいねやコメント、そしてチャ
ャンネル登録をぜひよろしくお願いいたします。お願いしますガチガチフジテレビアナウンサー軽部真一と井上聖華でした。どうも。